導演同啱啱睇完戲嘅觀眾打聲招呼。はい、こんばんは。新作を持ってまた香港に戻ってくることができてとても嬉しいです。今日は雨が降る中、いち早くこの作品のために劇場に足を運んでいただいて、感謝しております。今日はよろしくお願いします。好開心可以今次藉住新嘅作品咧，再次翻嚟香港呢個地方同大家見面啦。咁尤其是今日都落雨啦，大家都咁捧場咧，可以俾人哋搶先一步嚟戲院度感受呢部電影咧，佢都覺得非常之光榮嘅。咁所以就好多謝大家嘅支持。咁我哋都請導演可能同我哋分享一下，即係你創作呢個故事背後嘅原因係乜嘢？一番最初は2年ちょっと前に、中国で生成 AI を使った死者のよみがえりのビジネスが人気になっているっていう小さな記事を読みまして、で日本でもやっぱりこの数年生成 AI を使って有名な歌手をよみがえらせて新曲を歌わせるみたいな取り組みがあって、なんとなくそういうふうに死者を求める気持ちとでもなんとなくモヤモヤするなっていう、何か違和感があるなっていう2つの感情が自分の中にあったもんですから、それをなんとなく掘り下げてみようかなと思ってこういう物語を書き始めました。咁其實就喺2年前左右咧，咁佢就喺一個網絡嘅新聞，就好細個一個新聞咧，就見到中國咧最近係有呢個再生 AI 咧去將啲死者去復生嘅一個技術啦。咁而喺日本咧，其實都有一啲嘅新聞，就係想一啲過咗世嘅歌手咧，我哋去復活佢嘅聲音啦，去俾佢啲新嘅歌，佢哋去表演同埋去唱嘅。咁其實見到呢一個大家對於死者係都仍然追求佢哋嘅呢個心情啦。與此同時，亦都覺得好似揾佢哋去做呢啲嘢，有少少違和感，有少少個心係感覺到好複雜嘅感情咁，所以今次呢個題材咧就特登係想寫呢啲嘢嘅。咁喺今次創作嘅過程啦，咁我相信導演亦都做咗好多關於 AI 嘅研究或者係思考啦。咁因為導演本身嘅作品亦都係比較注重人際關係啊，或者啲好細膩嘅感情。咁有冇會覺得AI 會影響到人類以後嘅創作咧？実際に人間関係に AI がどんな影響を与えているか、今日本でもタクシーに乗ると AI でビジネスがすごく効率的になるっていう広告がずっと流れてるんですよ。で効率化っていうものに人間がどんどん向かっていくと、だんだん AI と存在が似てくるなっていう、危機感というほど大げさなものじゃないんですけども、何か人間ならではの人間性みたいなものってその効率化とは違うところにあるんじゃないかなっていうのはすごく感じています。なので今回の映画も AI が登場するんですけども、どちらかというとそれと接しながら人間にそれでも最後に残る人間らしさっていうのがもしあるとすると何だろうかっていうことを、映画を作りながら自分なりに考えてみようっていう、そんなことを考えました。咁佢就話咧，其實而家喺日本搭的士咧，都會見到好多廣告咧，就係話 AI 可以點樣幫到你嘅生意，可以做到啲點樣嘅嘢。咁其實都會日常生活經常見到大家去推廣 AI 係幾咁有效率地幫助到人類嘅。咁但係佢就話其實 AI 如果係咁樣落去，即係如果人類淨係追求 AI 嘅效率咧，其實 AI 同人咧係將會越嚟越相似啦，嗰個存在嘅價值咧都會越嚟越似啦。咁但係今次一路拍呢個電影咧，佢就話唔係想講話我哋人類有啲乜嘢唔同，或者同 AI 有咩分別嘅，但係反而係想去掂翻一個到底冇咗呢啲效率，冇咗講呢啲嘢嘅時候，人類我哋仲剩低一啲乜嘢係最似一個人嘅咧？咁就係想探討呢一啲嘢。佢今次一路拍嘅時候就一路自己喺度諗呢個問題，有啲乜嘢係最似一個人，係啦。それをキーはきっと聞いてるだろうなと思います。
係啦，咁佢就話即係唔係話樹木會用言語咁樣去同我哋溝通啦，但係佢自己係覺得咧，同植物嘅時候，你同佢講嘢，佢同你俾翻啲反應你，即係呢一種眼睛睇唔到嘅存在嘅溝通係有嘅。咁而佢話喺戲入面嘅夫婦咧，佢都相信過咗呢一幕之後，佢哋翻到屋企望住嗰棵庭園入面嘅橄欖樹同埋檸檬樹咧，相信嚟緊都係會同棵樹一路傾偈一路淋水咁樣有一個交流喺度啦。今のところね、ドキュメンタリーを作品として作るという予定はないんですけど、多分調べたり、することはとても好きなので、こういう映画を作る上でもすごくその AI の研究家の方とかブリーフワークの研究の方とかそういう方に取材に行って、それを作品に反映させていくというようなことはずっとやっていくだろうなと思うんですよね。で、まあこれから撮りたいなと思っているものもいくつかあるので、しばらくは劇場公開の映画に専念して、作っていこうかなと思ってます。咁佢就暫時嚟講係冇作 documentary 嘅計劃啦，咁但係佢自己個人咧係好享受喺拍戲嘅時候咧，會做好多唔同嘅資料搜集咧，去親身聽唔同嘅界別嘅人咧去聽佢哋嘅故事，然後將呢啲嘅嘢反映翻落個作品入面嘅。例如今次佢都訪問咗好多 AI 嘅專家等等啦。咁佢就話嚟緊落嚟咧都已經有想拍嘅題材嘅作品，咁就暫時會 focus 翻喺戲院入面可以帶到俾大家嘅作品咁樣樣咯。配信ドラマもやるんですけど、時々お世話になってるからあんまり悪く言いたくないんですけど配信始まって世界何カ国でこう配信してますって聞いてもあんまり実感がないんだよね。だけど作ってやっぱこうやって飛行機乗ってやってきて今目の前に見てくれたお客さんとこう対面して喋ってるとやっぱりすごく映画を今届けた、今見てくれたっていう実感があるんだよな。だから多分それ今は僕にとって僕と僕の作品にとってそのすごく非効率的な行為ですけどもとても大事だなと思っているので、それを大切にしながら生きていこうかなと思ってます。咁啊，大家都知道佢其實有同一啲即係網絡上面嘅平台去合作做一啲嘅作品啦，一啲戲劇性嘅作品啦。咁但係佢話即係唔係想講嗰啲嘅壞話，咁但係咧其實我拍咗啲嘢喺嗰啲網絡平台度播咗出嚟之後，全世界好多人睇過咧，其實佢一啲實質嘅感受都係冇嘅。反而今次透過一套電影親自搭飛機嚟到香港，可以同睇完呢套戲嘅大家面對面咁樣去交談咧，對佢嚟講係反而更加之重要啦，同埋真係覺得自己嘅作品係有被看見啦，同埋亦都可以同大家做呢個交流。咁所以嚟緊佢覺得呢一樣嘢對佢自己同埋自己嘅作品都係非常之重要，所以佢好珍視呢一樣嘢咯。最後一個問題，最初は単純にテレビのバラエティ見てて面白いなと思ってたんだよな、自撮りですごいいい顔、いい笑顔、笑い顔がすごい人間っぽくて好きだなと思ってたんですよね。でキャスティングの会議をしている時に僕が名前を出したんですけど、最近あんまり日本の役者でここまで人間味のある顔をした人がいないから撮りたいっていうふうにプロデューサーたちを説得しました。咁其實一開始咧，佢都係單純喺電視度見到千鳥嘅呢個大吳嘅時候，就覺得呢條友好有趣、好好笑。咁但係佢亦都覺得佢嘅即係大吳自己笑嘅嗰個表情咧，係非常之有人嘅味道嘅。咁當時 casting 嘅時候咧，其實當然佢都要去說服拍電影嘅伙伴們啦。咁佢就覺得而家係好難可以揾到一個演員係咁有呢種真人真實嘅人嘅味道嘅。咁所以就揀咗佢啦，即係都用咗呢一點去說服其他人嘅。ありがとうございます。いち早く見ていただいて、多分分かんないところもたくさんあったと思うんですけど、見終わった後にきっと隣にいる人といろいろ話したくなる映画だろうなと思ってるんですよ。なので話した上でもう一回劇場で見ていただけるとすごく嬉しいです。気に入っていただけたらぜひお友達を連れてまた劇場に足を運んでください。今日はありがとうございました。
都非常之多謝大家啦。咁相信咧呢一套電影咧係一套你睇完之後咧有好多嘢想同隔離位去傾同埋討論嘅一套戲嚟嘅。咁亦都非常之歡迎大家咧係再次入戲院再睇多次再傾嘅。咁同埋就係可以叫埋你身邊邀請你身邊嘅朋友啦入嚟一齊去了解，跟住大家一齊去討論啦。咁所以好多謝大家嘅支持啦，同埋好期望喺香港可以成功呢套戲。好多謝大家。之前我哋講到影評，我個觀眾另一介紹。